元チャンネルをご視聴いただいてありがとうございます。元です。今回は便利なノコギリカットツール。任意の角度で同じ長さをカットできるノコギリカットツールです。
いかがだったでしょうか？今回のノコギリカットツールは結構マルチに使えるんじゃないかなと思ってます。こんな感じで、常にガイドやジグもバージョンアップさせていきながら、もっと使いやすいものを考えていきたいなと思っています。それでは次回の動画でお会いしましょう。